皆さんはさつまいも好きですか？私は大好きです。ということで、今回は芋好き女子が教える究極のさつまいもレシピ紹介していきます。究極のさつまいもレシピはすごく簡単で、まずスーパーでさつまいもを買ってきます。私の近所のスーパーでは1本98円でした。そしてもう一つ使うものが水 100ml です。これらを炊飯器に入れてスイッチオン。玄米モードがある方は玄米モードの方がすっごく甘くてジューシーなさつまいもが出来上がります。普通の炊飯モードでも大丈夫です。ということで、実写でお届けいたします。断面が黄色い。いやー、これやばい。すごく簡単なので、ぜひ作ってみてください。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。インスタグラムやツイッターのフォローもよろしくお願いします。